ごめんなさい。メムが温めに行ければよかったんですが、姉様を放っておけず。島に温め合ってたのか。想像するだけで体力300回増殖する神シチュエーションだ。おやおや、スバル君、調子が悪そうだけどどうしたのか。どうしたも何も寒いからだけど、いくらなんでも異常気象すぎるだろう。いやいや弱気なことだ。心身ともに己を高く保つことでどれだ